お待たせしました。お疲れです。今日ワンタッチで行くんで。やっぱ久々に出すとちょっとワクワクするな、このちっちゃいテントも。うん。よし。ドイツの B 級グルメ。もうなんすか？カレーブルスト。ブルスト？誰？ポパイのやつだ。ああ。知らねえ知らね映ってるか？映ってる。カレー何？ブースト？カレーブルスト。あ、いい匂いする。じゃあいただきます。それは普通だけだろ。お、どう？スパイシーだろ。うまい。ちょっと待ってね。なんだ？酒かな。びっくりした。あ、酒が。これめっちゃ酒であんのよ。まったくもう。よいしょ。では今日飲めねえもんな。最近ハマってますんで、札幌。お疲れ。いや、お疲れ様です。ごちそうさまです。最高だがうまっ。ほらもう後で設営いい？やめて。どこも車線だらけなんだけど。お乳のうわ、なんか武骨っすね。かっこよ。やっぱ違います？違うわ。ちょっと吹くだけでジャーってくるな。いいな。俺も皮膚規模買おうかな。俺ビーパルの付録の皮膚規模なんですよね、未だに。あのね、皮膚病もよ。皮膚規模沼なんで沼。ちょっと待ってね。よし。消えそう。そう。そう。来た。じゃね。ターマって言ってもっとガンガン燃えるんじゃないのか。俺もそう思ってましたけど。随分ムーディーな感じになってますね。左浮き流してくれ。それ多分俺らギリ分かる世代じゃないかな。だが何かが来てるからな。これ何か来てるよ。これ何これ。何かが来てる。ベロみたいなのかな。
いしょ。マットブラックのやつ。あ、塗装っすか。入ってるやん。動画見てる感じなんで大丈夫です。ありますよ。あるけど今野菜たち入れてるあれに。邪魔だなと思っていつもあと巻きテーブルにしてやってたから、ここ最近ずっと巻き割って平らにしてそれテーブルにして、なんならカッティングボードももうめんどくせえっつって巻き割ってその上で野菜とか切ってたからそうそうそう雨いで後ろから燃えそうだわ豚丼のタレで焼いたさっきの豚串。あ、ちゃんと今度は串あるやつですね気をつけてやりました。いただきます。うまそうだなこれ。もうこれはうまいな。お間違いないなあ、ちゃんと要はやっぱ串あるの麺だよね
待って、超うまそう。うえい。お待たせいたしました。はいたまです。そんなすいません。見えるかな。邪魔になってるかな。すき焼きです。すいません。卵大丈夫？大丈夫です。じゃあいただきます。酒入ってるから多分多少しょっぱくてもいいんじゃね的な。大丈夫です。じゃあいただきます。だよね。でも美味しい。第一声熱って。これ友人のやつあんの？あります。俺まだもう2、3セット分買ってきてるんで。マジで？ビールいっちゃってください。これ何？肉？肉。うわやべえなこれや。肉、水菜、エリンギ、えのき、焼き豆腐。よだれでしね。やべ。すき焼き。うわうまそうだこれや。どれでいくかな。ぱいかも。何から食えばいい？やっぱ肉じゃないですか。肉か。うわうまそうだこれや。卵ベロベロいただきます。よしめちゃくちゃでし見てこのどっかのビールどっかのビール。わかんないけどすき焼き？うまっ。マジがうますぎるだろ。うますぎ。めちゃくちゃうまいそうねこれ。めちゃくちゃうますぎる。めちゃくちゃうますぎる。まで食ってないのな。これやばいでしょ。すげえ狙ってる焚き火台ねな。
こうやって押さえてくるのやな多分気が動転したの多分だね、キャンプはそういう危険性もあるからな。あれバニラカップで、はい、350円です。はい、はい、これいただきます。はい、どうぞ、ありがとうございます。
なんか色違くない？そうだ花火。ここにテント張れないんすか？